東北文化学園大学で講演したのは、仙台市在住の丹野智文さん、49歳です。自動車販売会社の営業職でしたが、10年前、顧客や同僚の名前がわからなくなり、39歳で若年性アルツハイマー型認知症と診断されました。その時には、妻には心配をかけたくないと思い、平然とした顔で話を聞いていました。ふと隣を見ると妻が泣いています。その姿を見て、アルツハイマーイコール終わりを思い出しました。しかし、家族や会社のサポートを受け、現在も自動車販売会社で事務職として働き、全国で講演活動も行うようになりました。私たち当社は、守れるのではなく、目的を達成するために、皆さんの力を借りて、課題を乗り越えることが必要だと感じています。作業療法士として活躍していきたいと思っているので、その今回 その田野さんの話を聞いて、その認知症の高齢者と その関わり方だったりとかを改めて学ぶことができました。県によりますと、65歳未満で発症する若年性認知症の人は県内では650人程度いると推計されています。